外をちょっとご覧いただきたいと思います。つい先ほど20分ほど前までは、先ほどの大阪と同じように全く何も見えない状況だったんですが、今視界が、少し開けてきました。右側にですね、神戸のポートタワーが見えると思います。そしてその向こう側、商業施設のモザイクというのがあるんですが、今日は全館で、休業しています。その左下手前あたりですが、潮位が上がっているのが分かるかと思います。これまだまっすぐやった。まっすぐです。普段であれば、なんかはい、そうなんです。人が歩いてるんですけれども、普段であれば水面はですね、1メートルから2メートルほど下に